今後しに行くのは別に俺はお近くの扉をご利用ください。乗車券、運賃、整理券は駅係員にお渡しください。ごび、しびれ、痛み、疲労回復、回復改善の針、その針注意にお答え。
客様はお近くの扉をご利用ください。乗車券、運賃、整理券は駅係員にお渡しください。お降りのお客様はお近くの扉をご利用ください。